内でこれを許します。今井正人君。希望の党の今井正人でございます。午前中の質疑を聞かせていただいてまして、ちょっと驚くべき、発言が安倍総理からありましたので、まずその点からお伺いしたいと思います。大阪議員のご指摘のところで、今年の10月11日テレビ朝日の報道ステーション、ここで総理はこういう発言されてますが、こういう詐欺を働く人物の作った学校で妻が名誉校長を引き受けたことは問題あったと、やはりこういう人だから騙されてしまったんだろうと。このことに対して、総理はこの詐欺を働く人物ということを言った前提は、詐欺の疑いで逮捕起訴され、今後司法の場で判断されるという前提で話をしたというのをおっしゃっておられますが、これこの段階ではこの方は被告者で、いや、被告人ではありますけど犯罪者じゃありません。そして詐欺を行ったかどうかもここではまだ、確定されていません。まだ容疑がかかっている段階の方です。この方に対して通常これは、総理も推定無罪の原則ってご存知だと思いますが、この段階ではこの方は犯罪者じゃありません。その人に対してこういう詐欺を働く人物とこうやって断定するのは、これは行政の長としては大変問題あります。この言葉撤回してください。安倍内閣総理大臣。ご指摘の発言についてはその前にですね、認識ではなくて述べているんです。籠池さん自体が詐欺で逮捕され起訴されました。これはまさにこれから司法の場に移っていくんだろうと思いますと、そうですね、ということを実際述べているわけでありまして、で詐欺容疑で逮捕されたと。ですから詐欺容疑を働いたという、権利がかかっている方ということで申し上げたわけでございます。今井君、言葉でとても正確に使わなきゃいけませんよ。でしたら詐欺容疑がかかっている人物というふうに言わなきゃいけないんです。いやいや、これは詐欺を働く人物って断定してるじゃないですか。意味が違いますよ。これは推定無罪の原則から完全に逸脱してます。だからもう一度チャンスを差し上げますので言い方変えてください。詐欺を働いた権利がかかっている人物なら分かります。しかし詐欺を働く人物というのはこれは不適当です。これは撤回していただきたい。安倍内閣総理大臣。もう一度答弁をさせていただきたいと思います。ご指摘の発言についてはですね、その前に籠池さん自体が詐欺で逮捕され起訴されました。そうですよ。これはまさにこれから司法の場に移っていくんだろうと思いますと述べました。これ述べたわけでありますが、当然聞いていただく方もこれを前提に聞いていただくというふうに思い、私はそう述べているわけであります。つまり詐欺の疑いで逮捕され起訴された人物であるという趣旨で申し上げたものであり、有罪であるということを前提として申し上げたものではないということはですね、今事前に私が申し上げたことを聞いていただければ、これは明らか、つまりこれはこれから司法の場に移っていくんだろうと思いますということを述べているんですから、これを述べていなければですね、いわばまさに詐欺を働いたということがですね、司法の場においても断定されたということになるんだろうと、こう思うわけでございますが、こう述べたわけでございます。今井君。総理は法務大臣の任命権があります。で法務大臣はその司法を監督している、そういう所長があるわけですね。ですから これから司法の判断が行われるわけです。そのことに対してですね、行政府の長が詐欺を働く人物というふうに断定的に言うのが問題だと言ってるんですよ。言葉はとても正確に使わなきゃいけません。今まさにご自分でおっしゃったじゃないですか。そういう詐欺を働いた可能性のある方、これから司法で判断されるけども、これをこの方無罪になるかもしれないんですよ。有罪が確定してるわけじゃないんです。ですから詐欺を働く人物というふうに断定的に言うのは適切ではないという、これは放送関係の皆さんもそうご指摘なさってます。ですからこの前提を置いたんであれば、こういうふうに断定的に言うのはそれは整合性が取れないということなんですよ。そういう趣旨で申し上げているんですけれども、もう一度お願いします。安倍内閣総理大臣。繰り返しになるわけでございますが、ご指摘の発言についてはですね、
その前に加護者さん自体が詐欺で逮捕され起訴されましたと、こう正確に述べているわけでありまして、これはまさにこれからというのはこの後ですね、これから司法の場に移っていくんだろうと思いますということを述べているわけでありまして、まさに容疑者の段階であり、そしてこの容疑者としてですね、司法の場で裁かれ、そしてそこで判断が下されると、まあ、こういうことであります。もちろん地裁、そして高裁、最高裁と進まれるかもしれませんが、そういう手順になって進んでいくんだろうと、こういうことでありまして、そういう中においてですね、私はこのいわば詐欺を与えたという容疑で逮捕されたのは事実でありますから、そのことを端的に申し上げたわけでありまして、有罪であることを前提に申し上げたものではないということでございまして、今丁寧に説明をさせていただいているところでございます。今井君、これ以上平行線だから申し上げませんが、これはこの段階、被告人の段階では無罪か有罪かは分からないわけで、その人に対して詐欺を働く人物というふうに断定しているのは、これは明らかに問題です。ですから私は指摘させていただいておりますけれども、総理はそういう意味じゃないっておっしゃるんであれば、それはやっぱり表現を変えるべきであると、変えるべきです。そのことを指摘させていただきたいと思います。こういうことをね、断定をするようなことを言うと、それこそ、まかり間違えば人権問題になりかねないということなんです。そのことをよく頭に入れておいていただきたいと思います。じゃあ次に、森友学園の問題なんですけれども、午前中、財務省さんいらっしゃってます。いらっしゃってますね。午前中にテープの話がありました。で、昨日の菅原委員のところでもありましたけど、実は先週私、文科委員会でこのテープのことを聞きましたところ、捜査に影響があるので、本人にも聞けませんし、お答えもできませんということで、軽く突っぱねられたんですが、与党が質問するとこういうのを答えてもらえるんですね。この国会というのはとても不思議なところだなと思いましたけれども、まあ、それはともかく、そこでですね、先ほど午前中のところで、まあ、45分のテープの中で、まあ、一部聞いていないというところがあるということで伺ってました。で、ここの部分ですね、だから0円に近い形で払い下げをしてほしい、本当は、ね、0円に極めて近い形やというふうに籠池さんが要求をされ、それに対して、財務局の方から理事長がおっしゃる0円に近い金額まで私はできるだけ努力する作業を今やってます、だけど1億3000万円を下回る金額にはなりませんと、こういうふうに答えているところは否定はされませんでしたので、ここはこのテープの中にあったということだと思うんですね。それで佐賀、実は私は佐賀、今国税庁長官参考人でお呼びしましたが来ていただけないんで大変残念なんですが、平成29年3月15日の財務金融委員会でこうおっしゃってます。そういう価格につきましてこちらから提示したこともございませんし、先方からいくらで買いたいといった希望もあったこともございませんと言っています。で、午前中この前段があるっていうふうにおっしゃってましたが、そこも読みましたけれども、それを読んでも趣旨は全然変わっていません。で、まあこちらから提示したどうかっていうのは、この1億3000万かどうかっていうのは議論が分かれるかしませんので、これは平行線ですからやめますが、少なくともですね、籠池理事長から0円で払い下げをしてほしいっていう要望があったってことは事実です。ということは先方からいくらで買いたいという希望があったということですね。あったんですよ。そういうことでよろしいですね。太田理財局長。お答えを申し上げます。昨日の午前中の予算本予算委員会でもご答弁を申し上げましたが、先方からいろんな金額についてのお話があったということは申し上げてございます。ただ昨日も申し上げました通り、本件の価格の決め方というのは、先方側に地下に埋設するものを見積もるのが困難であるということから、こちら側で予定価格を決定してそれを先方に通知し、それを先方が飲まれればそれで決まると、そうでなければ
しないということですね。そういう意味での確保書がないということで、佐賀の前任の答弁はそういうふうになってございます。委員長、まるで質問に答えてくれませんね。先方からいくらで買いたいといった希望があったこともございませんというのはこれは間違いですねと。先方から0円で払い下げしてほしいという希望があったというのが事実ですねと聞いてるんです。この答弁は間違ってますねということです。端的にお答えてくださいよ。太田理大局長。ご指摘の3月15日の衆議院の財政金融委員会の答弁は、今ほど委員がご指摘があったところが最後の下りでございますが、その前段の部分で、3月に新たな埋設物が発見されまして、この深いものは国の瑕疵ということでございますが、そこについて今までご答弁申し上げているとおりで、大阪航空局に埋設物の撤去の処分を依頼いたしまして、それを見積もって、それを前提にして私どもは不動産鑑定にかけてございます。それを受けましたのが5月の末でございますが、いずれにしてもそういう価格につきましてということで、ご答弁を申し上げているということでございます。ですから、このそういう価格についてっていうところは、私はこちらから提示したことはないっていうことは別に言ってないんです。だからそこはもう議論が平行線だからしませんって今申し上げたじゃないですか。私が問題にしているのは、先方からいくらで買いたいといった希望があったかどうかですよ。ゼロ円で買いたいっていう希望は出てるじゃないですか。どう見てもそうですよ。これ小学生が読んでも損しか読めません。これ先方はゼロ円で買いたいといった希望を出した、そういうことじゃないですか。これぐらい認めたらどうです。太田理財局長。申し訳ございません。再三の答弁で恐縮でございますが、今ほど申し上げたように、そういう価格につきましてはということで、予定価格を前提にして、この3月15日の答弁は出来上がっているということだと思います。ちょっと今井君。いやいや、先方からいくらで買いたいって言って、単純ですよ、先方から0円で買いたいと言われましたって、テープに出てるじゃないですか。先方は価格言ってきてるんですよ。価格ゼロ円近くでって明確に数字を言ってるじゃないですか。それを価格をもう提示がなかったって言い切るんですか、あなたは。太田理財局長。ひどい答弁だよ。昨日の答弁でも申し上げましたけれども、近畿財務局の職員に確認いたしましたところ、さまざまなやり取りがあって、金額のやり取りがあったということは、昨日もご答弁申し上げましたが、それは認めております。それを前提とした上で、その価格ということについては、今の答弁はそういう価格ということで、を前提に議論させていただいているということをご説明申し上げているということでございます。いやいや、それちょっとおかしいでしょ。今井君。いや、この答弁聞いてて、納得される方、おられるんですか。佐川さんはこの時はですね、結局価格はこちらからも事前に提示もしていないし、向こうからも聞いてないっておっしゃったんですよ。そうしたらそういう交渉しているっていうテープが出てきたんじゃないですか。訂正なさればいいじゃないですか。単純にあの時私はですね、私も含めて池田統括官が直接やられたんだから、その方にちゃんと確認をしてご答弁してください。で、本人にまず出てきてもらいたいと言ったら、当時の佐川さんは、私たちがちゃんとヒアリングして答えるので、責任持って答えますとおっしゃったんです。おっしゃいましたよ。で、ヒアリングをした結果、そういう事前交渉がなかったということで、こういう答弁されたんでしょ。ところが、こういうテープが出てきたわけじゃないですか。認められたらいかがですか。もう一度お願いします。太田理財局長。もう一度ご答弁を申し上げます。昨日のご答弁の最後のあたりで申し上げましたけれども、近畿財務局の職員に確認した事実関係については、先方とも金額も含めさまざまなやり取りがありまして、答弁の引用のされ方の問題もあろうかと思いますが、金額についてのやり取りが一切なかったかのように答弁が受け止められて誤解を招いたとすれば、昨日そこまできちんと申し上げられたかとか自信はありませんが、それはお詫びを申し上げますということでございます。その上で、前局長の申し上げた価格ということは、今ほど申し上げている3月15日の予定価格ということから答弁をさせていただいてもございます。
以上。もうちょっとこれ、拉致が明けませんので、おかしいですよ。議事録を止めてください。答弁整理してよ。改めて太田財局長、答弁ください。ご答弁申し上げます。金額についてはやり取りがございました。金額については申し上げております。価格については先ほど来申し上げて予定価格ということでご答弁申し上げます。小林君、いやちょっともう涙出てきちゃって、もう金額と価格は違うっていう、そういうロジックなんで、いやいや向こうは0円で買いたいと言ってるんですから、それ価格じゃないですか。いやもうちょっとですね、呆れました。もうこれ以上やってもしょうがないので、もう次いきますが、金額と価格が違うって、これ恐ろしい、答弁だと思いますので、いやいくらにするかっていうときに、予定価格をいくらにするっていうときに0円にしてほしいっていう金額を言ってるんじゃないですか。同じですよ、同じです、それは。じゃあちょっと次いきますけれども、でその上でですね、会計検査院のを読ませていただきました。実はですね、先ほどから会計検査院の報告が出たから真摯に受け止めると皆さんおっしゃっていますが、会計検査院が指摘していることは、ほぼこの国会で私たちが指摘してきたことと 100% 近い、一緒です。我々が言ったらこうやってダメって言ってですね、会計検査院が指摘すると、重く受け止めるってどういうことなんだと、国会をなめてるのかと、もう言わざるを得ません。で今回の問題はですね、まず問題はどれぐらいの量があったか、ごみで、ここのですね 3.8 メートルのところ、ここにごみがありました。そして一部 9.9 メートル、杭を打ったところにもゴミがありました。それぞれ1万6800トンと2720トンで合わせると1億1万9520トンです。で、混入率はいろんなとここうやって、掘削してみたところの、まあ、混入率を、まあ、一番とあったところ取りましたということを説明してたんですが、私たちはそもそも 3.8 メートルのところにゴミなんかずっとあったのかということをずっと指摘しました。同じことを会計検査院も言ってます。で 9.9 メートルまで掘ったところにあるって言ったが、一体どこにあったんですかと、途中にあったのかもしれませんよねということをずっと指摘しましたが、会計検査院も同じことを言っています。混入率についてもこれは 47.1 はちょっと、おかしいということを言っているわけですね。みんな同じことを言ってるんです。でもう一枚ちょっと 見ていただきたい、私が何度この点を大阪航空局に聞いても答えていただけなかったやつなんですけども、大阪航空局がそのゴミの根拠に出してくる写真があります。写真私たちいただいてます。これ業者さんからもらったというふうに伺っていますが、5箇所掘っているんですけれども、そのうちの1箇所だけ 3.8 メートルゴミがあったというふうに出てきていて、
それでその 3.8 メートルのゴミの写真はこの3枚ですということを言われているんです。そのうちの1枚の写真です。右の方を見ると深さ4メートルと書いてありまして、ゴミの層はその1メートルから 3.8 メートルと、4メートル掘ったので 3.8 メートルまでゴミがありましたと、これが証拠ですというふうに出していただいたんですけど、よく見てもらうとですね、写真のところに白いプレートがあります。ここに深さ3メートルと書いてあります。4メートルではありません。3メートルです。でこれは3メートルしか掘ってないんじゃないでしょうかということをずっと聞いているんですが、提供した人に確認してくださいって言ったら確認できないし確認する必要もないってずっと跳ねられているんですよ。で今回会計検査院もこの 3.8 メートルの深さまであったという写真ではそのことが確認できないと、まさに私が言っていることと同じことを指摘しているんです。もう一度大阪高級局に伺いますが、この写真は3メートルしか穴がないんでしょうか。いかがですか。国土交通省海老名航空局長。お答え申し上げます。ご指摘の看板の深さ3メートルの記載につきましては、写真の公開につきまして工事関係者の了解を得て確認をしておりますけれども、なぜ3メートルというふうになっているかということにつきましてまだ現時点でご説明をいただけておりません。今回ご指摘がありましたので引き続き確認を続けたいと思いますけれども、 3.8 メートルのというふうに考えるようになったのは、他にも公開させていただいております写真の1番目と2番目にもメジャーを差し込んでいる写真もございます。でこの写真には試掘の穴の中に1メートルごとの黄色と白色で塗り分けられたメジャーに穴が差し込まれておりまして、数字は読みにくい部分もございますけれども、この白と黄色が1メートルずつのメモリでございまして、そこの様子から4メートルということが、メモリの様子から深いところにゴミがあるということが確認できるということでございますし、今の報告書の横のところのところには、3.8 メートルという文字で書かれた記載もございます。また判断をするに至ったときには、至りましたのは個人事業者からの説明や職員の現地の確認といったことも含めまして、当時の状況の中であらゆる材料を確認をいたしまして、その上で判断をしたということでございます。今井君、ね、この3メートルもまだ分からないとおっしゃってるんです。いかにいい加減かっていうのは分かると思いますね。でそのおっしゃってるメジャーなる写真、皆さんにお渡ししてませんが、会計検査員の皆さんもこれも見ても 3.8 メートルだとは分からないとおっしゃってるんです。私も見ても分かりません。これこの2枚の写真を重ね合わせてみても 3.8 まで穴があるようにとても見えません。同じことをおっしゃってるんですよ。だから今の説明は全く、説明になっていないということをご指摘させてもらいたいと思います。でその上で会計検査員の皆さんの結論、こうおっしゃってます。処分量を求めるための過程の仕方によって処分量の推計値は大きく変動する状況となっているとという前提のもとで、いずれも航空大阪航空局が算定した処分量1万9500トンと大きく異なるものとなっていたと。昨日レクでお伺いしましたけれども、このいずれもとは何を指すかというと、この混入率法というのでやると6196トンゴミがあるという結果になると。で総圧法というのを取ると1万3927トンとなる。この2つの間には大きく推計値で変動しています。しかしながらどちらの数字を取ってももともとの1万9520トンよりははるかに少ないと、こういう指摘がなされているわけです。で金曜日の内閣委員会で、菅官房長官がこの前段の部分だけ取り上げてですね、処分の推計値によって大きく変動するんだから問題ないみたいなことをおっしゃっていましたが、それは大きな間違いで、
どちらの推計を取ったとしても実際の数字よりはるかに少ない結果になっているということなんですよ。これが会計検査院の出した結果です。総理、これをもって、まあ、総理は報告を受けてそれを信じたので適正だというふうに思ったと思われますが、今この会計検査院のこの指摘、これをご覧になって、これはやっぱり課題であった可能性があるなというふうにお考えになりますか。安倍内閣総理大臣。まあ、すでに、まあ、財務省からですね、答弁をさせているとおりでありまして、会計検査院のですね、ご指摘は真摯に受け止めたいと思っております。今井君。それであれば私たち国会議員の指摘も、真摯に受け止めてください。このことはずっと私たちは指摘してまいりました。そのことに対してまともに向き合っていただけなかったんです。やはり皆さんの指摘したことは会計検査院も指摘されてて、そこも、十分真摯に受け止めると、そういうことでよろしいですね。同じ指摘してるんですから。総理、いや総理ですよ。すいません、総理のご見解を伺ってるんです。国交大臣、新国交大臣。いや今お答えになったから反証したんじゃないですか。今般の会計検査院の報告におきましては、まあ、仮定の仕方によってはさまざまな試算が可能としまして、平成22年の地下構造物状況調査等の既存のデータのみに基づいた見積もりの条件の設定を行うなど一定の過程を置いた、まあ、いくつかの試算、今あの委員がお示しをいただいた混入率法、総圧法等の試算が示されております。まあ、このような試算が示されておりますのは見積もり条件の設定によって処分量が大きく異なるため、より慎重な調査検討が必要であったとのご指摘と受け止めておりますが、一つの適正額が示されているわけではないと理解をしております。実際の見積もりはですね、具体的な前提や状況を含まえて行う必要がございます。当時大阪航空局の見積もりにつきましては、まあ、限られた時間の中で検証見積もりを報告をしなければならないという状況下で、売り主の責任が一切免除されるとの特約不足をことを前提に、その実効性を担保するため、まあ、既存の調査、平成22年の地下構造物状況調査等の既存の調査で明らかになっていた範囲のみならず、飼い主たる工事関係者からの報告や職員による現地確認された結果など追加の材料も含めた当時の検証可能なあらゆる材料を用いて行われたものでございまして、まあ、限られた時間の中検証見積もりを報告しなければならないという状況の中で適切な見積もりを行うためにギリギリの努力を行ったものというふうに理解をしております。それで総理、私たちのことは真摯に受け止めていただけますか。ずっと今まで指摘したことが会計検査院も指摘しているということを真摯に受け止めていただけますか。安倍内閣総理大臣。ただいま石井大臣が答弁したとおりでございまして、我々は会計検査院のですね指摘を真摯に受け止めていきたいと、このように考えております。我々私たちも同じ質問をずっとしてきていることを総理も、ご存知だと思います。何度もやってますから、この計算がおかしいと、ゴミはそんなにあったんじゃないんじゃないかとずっと申し上げてきてますから、だからそれは真摯に受け止めていただけますね。会計検査院の報告と同様真摯に受け止めていただけますね。安倍内閣総理大臣。まあ、政府としてはですね、独立の機関である会計検査院の指摘を真摯に受け止めてまいりたいとこう思っております。すごいですね、独立した機関のことは真摯に受け止め、国会立法府のことは真摯に受け止めないということですか。そういうことですか。内閣総理大臣。今金子さん、今井委員が、おっしゃった今委員のですねおっしゃったことを私は言っているわけではございませんで、いわば我々はこの会計検査院からですね、政府の支出等についてさまざまなご指摘を受け止めですね、いつもこの我々その指摘を真摯に受け止め、次の予算に生かしていくというのが私たちの立場であり、まあ、この件についてもそうであるということを申し上げているところでございます。私はなぜこのことをこんなにしつこく言うかというと、午前中にですね、
会計検査院が指摘をする前と後では違うとおっしゃったんですよ。前の答弁はその時の状況によって答弁したことであり、会計検査院が出た後との答弁とは必ずしも一緒じゃないような答弁されたんで、それは我々はもともとこの国会で指摘してきたじゃないですかと。指摘してきたことと会計検査院の言っていることが同じであればですね、その時点から答弁はおかしかったってことなんですよ。で、この佐川さんね、我々は不動産鑑定士が評価した更地の価格から国土交通省が適切に見積もった撤去費用を差し引いて、まさに時価で売却したという、この適切に見積もったというのは、これが課題だったということなんです。で、それを会計検査院が出た後はそういうふうに思うけど、この前の答弁はこれは間違ってなかったっていうのは、それはちょっと奇弁ですよ。まあ、そういうところが丁寧じゃないというふうに言われてしまうわけです。ですからこのことを我々も国会でずっと同じことを指摘してきましたよということを総理に申し上げているんですね。ぜひそのことをよく考えていただきたいと思います。あともう時間がありませんので、最後加計学園もちょっと触れたいんですが、いろいろありますけれども1点だけですね、まあ、設置審の問題とかいろいろ聞きたいことがあるんですが、私はこの問題、先ほど、まあ、昨日か、悪魔の証明といって、加計学園に、総理が関わってかいないかを証明することはできないというふうにおっしゃっていましたけれども、この点だけ明らかにしましょう。2015年の4月2日、今治市のこの出張記録の中では、4月2日15時から16時30分、1時間半ですね、獣医学部養成大学の設置に関する協議ということで首相官邸に行っています。そういう記録が残っています。で、これは今治市の記録ですが、今年の8月1日に愛媛の中村知事も、この場に愛媛県の職員もいたというふうに記者におっしゃってます。さらには加計学園の事務局長、この方も、もう今は否定されています、口を閉ざしていますけれども、この場に参加してたと言われています。そして、こちら側は、証言では柳瀬当時首相補佐官で、島村元文科大臣もここにいたという報道もあります。あります。報道です。ですから、報道なんです。ですから私はここをはっきりさせることが、この問題を解決させる一番の方法だと思うんです。1時間半も行ってですね、加計学園の皆さんがこの獣医学部のことに関して首相官邸でもし本当に会議をしてたんだとすれば、総理が直接知ってたかどうかは分かりませんが、少なくとも官邸の誰かは知ってたということになります。で、このことを明らかにしてくれと言ったら、今治市はですね、最初はまあ気が緩んだのか、これを出して、黒塗り出してくれましたが、今は出さなくなりました。そして愛媛県はこの記録を破棄したと言い出しました。そして そこに参加してた、誰が参加してたと言った方に私たちが伺っても、もう貝のように口を閉ざしてしまいました。まるで誰かに何も言うなと言われたようなごとく、誰も何も言わなくなりました。ですから総理、これは、まあ、官邸の記録は今ないとおっしゃっていますが、今治市には記録があります。今治市はこれを、認可に影響が出るから出せないとずっと言ってきましたが、もう認可はおりました。その影響はありません。愛媛県の職員の人たちも出たということは認めていますから特定できます。それから加計学園の事務局長にもこれは聞くことができます。柳瀬さんはあの場で記憶にない、記憶にないと何度もおっしゃいました。会ったことが記憶にない、記憶をたどると会ってないかもしれない、まあ、ちょっと微妙な言い方でしたけども、まあ普通に考えれば手帳に誰か会ったことぐらいは書いてると思います。日本国の政府はこれぐらいのことを明らかにする能力、調査能力がないわけではありませんから、ぜひここでこれが事実で、ここで誰と誰が会談をしてどういう会談内容であったか、このことだけ明らかにしてもらいたいんです。そうすれば、これは悪魔の証明じゃありませんからね、こういうことがあって、このことの事実関係を調べてくださいですから、悪魔の証明ではありません。ぜひ、このことを丁寧に説明される、で先ほども午前中聞いてました、総理自身が分からなくても、
政府がにしっかり説明をさせることが私たちの責任だとおっしゃってました。総理は最高指揮官ですね。ですからこのことをしっかり調べて、国民にちゃんと明らかにするようにという指示をできると思います。私はレッテル貼りとか印象操作とかあまり好きじゃありません。でも事実関係を一つ一つ明らかにすることはとても大事だと思うんです。ですからこのことをとにかく明らかにしたいんですね。やっていただけないですか。安倍内閣総理大臣。先ほど、下村文科大臣がですね、これ合っているかのごとくお話をしておられましたが、そんなことはございませんし、本人も否定しておりますし、報道ということであればですね、例えば朝日新聞は籠池容疑者が言ったことをそのまま鵜呑みにして、安倍晋三小学校というですね、申請があったということをですね、報道し、この報道をもとに皆さんもですね、質問しておられたのは事実だろうと、このように、思います。でこの事実の根底が覆るということはあるわけでありますから、そこのところはやはり皆さんも謙虚になっていただきたいと、こう思う次第で、ございます。これは今大切なところですから申し上げているわけでありますが、いわばファクトが全然根本から違っている、ファクトでないにもかかわらず、そういうことがあるんだということを申し上げております。その上においてですね、ファクトで申し上げますと、私は平成27年4月2日にですね、今治市職員の方とは面会はしておりません。市長とかですね、議長であればともかくでございますが、課長がですね、市の課長が来て私が面会するということは、常識的にですね、ありえないわけでありまして、そんなことはまずないということははっきりと申し上げておきたいと思います。その上で、官邸を訪問したかについてはですね、すでに萩生田副長官が、前副長官が国会で答弁をしている通りですね、訪問者の記録が保存されておらず、確認できなかったと承知をしております。そして柳瀬元総理秘書官についてもですね、先の閉会中審査において参考人として出席をし、ご質問に答弁をさせていただいたと、こう承知をしております。秘書官について申し上げれば、日々多くの来客を受けると思いますが、私自身が毎日これ分刻みのスケジュールをこなす中において、秘書官への来客についてまで私がいちいち報告を受けるということは当然ないわけでありまして、柳瀬元秘書官もですね、先の閉会中審査でそのように答弁をしております。いずれにしてもですね、先般の閉会中審査において担当大臣もですね、前川次官も誰一人として私から国家戦略特区における獣医学部新設について何らの指示も受けていないことが、これはもう明らかになっていると、このように思います。また愛媛県のですね、文書の開示につきましてはですね、愛媛県が条例に基づいて、すでに適切にご判断されていることであり、国としてコメントすることはございません。ひどい答弁でしたね。私や安倍総理が出席したなんて一言も言ってませんし、言ってないですよ、そんなこと。私はこの事実関係を明らかにするように指示してくださいと申し上げただけですから、それをさも私がここに安倍さんが出てたというふうに言ってるような印象操作やめてください、本当に。で、とにかくこういうことを一つ一つ明らかにするってことが丁寧な説明をするってことですよ。もう時間が来たからやめますけれど、これやっぱりこの問題はこのままじゃほっとけません。まだ聞きたいこともいっぱいあります。委員長、参考人、証人官もいろいろ要求しましたが、全部受けてもらえませんでした。そういう方も呼んでいただいて、ぜひこの森友加計問題の、集中審議、やっていただきたいと思います。よろしくお願いします。理事官で今、協議をいたしておるということです。はい、以上。真相を解明するまで、この問題、追及していきたいと思います。どうもありがとうございました。この際、後藤祐一君から関連質疑の申し出があります。長島君の持ち時間の範囲内でこれを許します。後藤祐一君。委員長。後藤君。寛容な改革を姿勢と希望の党の5番目ラストバッターでございます、後藤祐一でございます。総理どうぞよろしくお願い申し上げます。私は党で行政改革情報公開本部長を拝命しておりまして、与党のできない改革、とりわけオープンな行政を目指すという視点から、建設的な提案型の追及を行ってまいりたいと思います。今日は